南シナ海で、イギリスのクイーンエリザベス空母を尾行している中国の原子力潜水艦が発見されたよ。それにしても、尾行していた潜水艦が見つけられてしまったということは、潜水艦にあるまじきことだな。本当に不名誉なことだと思うぜ。今回はこの尾行について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。2021年5月、イギリスの母港ポーツマスを出港した航空母艦クイーンエリザベスは、大西洋から地中海へ入り、スエズ運河を通り航海、インド洋、南シナ海と航海し、8月初旬にはアメリカ領であるグアム島に到着したよ。今後の予定として、8月下旬から9月上旬にかけてクイーンエリザベスは日本に寄港するだろうと予想されているんだけど、その場合、横須賀のアメリカ海軍基地へ寄港することになるだろうという説が有力だね。と言っても、クイーンエリザベスは1艦だけで航海してきたわけではなく、多くの艦艇を随伴させているぜ。空母打撃群と呼ばれる艦艇の集団は、攻撃型潜水艦、駆逐艦、フリゲート艦、補給艦など各種多数の艦艇で構成されており、とても横須賀基地だけで収まる数ではなく、だからこそ、横須賀基地だけでなく、日本各地へ複数分散して寄港することになりそうだ。その場合の候補地として考えられるのが、海事の横須賀基地や京都の舞鶴基地、広島の呉基地など日本の自衛隊基地のほか、アメリカ海軍の長崎佐世保基地などが挙げられているな。ということは、日本各地でこうした艦艇を目にする機会がありそうで、めったにないことだから、カメラを手にしたファン駆けつけるかもしれないぜ。2021年8月11日には韓国釜山海軍基地にイギリス海軍のアスチュート級攻撃型原子力潜水艦が入港していて、イギリス海軍から正式発表はなかったんだけど、クイーンエリザベス空母打撃群に随伴して航海してきた艦艇と推測されるんだ。韓国のマスコミは釜山に寄港した艦艇について、当初こそアスチュート級攻撃型原子力潜水艦の3番艦アートフルと報道していたものが多かったんだけど、実際に港に係留された画像から判断すると3番艦ではなく、1番艦のアスチュートが正解だったみたい。ちょっとややこしい話になるんだけど、クイーンエリザベス空母打撃群がポーツマスを出港した時、随伴していたのは確かに3番艦アートフルだったんだって。しかしスエズ運河を通ることなく、このアートフルはイギリスへ戻り1番艦アスチュートと交代したと思われるよ。となるとアートフルと報道した韓国マスコミは誤報を流したことになるのだが、必ずしもそうとは言い切れないわけで、潜水艦は言うまでもなく秘匿性が大事だからな。だからこそ、情報撹乱を狙ってのことなのか、イギリス側の意向を尊重したのか、アスチュートではなくわざとアートフルが入港したと報道した可能性も考えられるぜ。韓国はイギリスに恩を売った形になったのかもしれないね。まあ、はっきりしたことはわからないけど、今回クイーンエリザベスの護衛任務は、スエズ運河を、前述のアスチュートが担っていたんだけど、南シナ海に入ったこれらイギリスの空母打撃群を中国海軍の攻撃型潜水艦が追尾していたと見受けられるんだ。追尾していた中国海軍の潜水艦は小級 93A型攻撃型原子力潜水艦2隻と見られているよ。この行動をクイーンエリザベス空母打撃群中のデューク級23型フリゲート艦の10番艦リッチモンド、14番艦ケントが探知したということだね。中国海軍は自国領の南シナ海の油林港に大規模基地を建設していて、2020年にはそこに出入りする小級 093A型攻撃型原子力潜水艦の姿がアメリカ企業の衛星写真に撮影されたということもあったよ。だから、今回リッチモンドとケントに搭載されている対潜水艦用ソナーで探知したのも、この二瀬林港から出港した小級 093A型攻撃型原子力潜水艦ということはまず間違いないと思われるね。この事実、つまりイギリス海軍が中国小級 093A型攻撃型原子力潜水艦とおぼしき潜水艦を探知したと公表した理由だが、中国海軍への牽制と、全世界にイギリス海軍の対潜哨戒能力の優秀さを知らしめるという二点が主な目的だったようだな。イギリスの狙いが走行したのか、失敗したのかは判断に困るところだが、
政治的メッセージとしては中国が南シナ海をはじめとして海洋進出を強化するため大量の潜水艦隊を運用しているという事実を世界に突きつけたという形ってわけだ。イギリスは潜水艦隊をはじめとして太平洋全域に軍事的脅威をもたらしている。中国海軍の行動を国際法に反する行為と強く非難しており、日本にとっても心強いことだが、こういった主張が国際社会ですぐに支持されるかどうかは、残念ながら不明確だぜ。さて今回イギリス海軍が探知した小 9093A 型攻撃型原子力潜水艦とはどんなものなのかというと、もともとはロシアの攻撃型原子力潜水艦を土台に、技術供与を受けて中国海軍が建造した潜水艦だね。2006年平成18年末頃から8隻が就役していると考えられているよ。ちょっと前の出来事だけど、2018年1月、尖閣諸島周辺の日本の接続水域を海中に潜んだまま航行する潜水艦を探知した海自の艦艇や航空機が追跡し、その結果、正体不明の潜水艦が海面に浮上して中国国旗を掲げたんだ。この事件を覚えている方も多いだろうな。この当該潜水艦が小 9093A 型攻撃型原子力潜水艦と推定されていたぜ。海事艦艇や航空機に執拗に追跡された同艦が追い詰められて、仕方なく浮上して、所属する国を明らかにしたものとみなされたんだけど、同時に海上自衛隊の対潜哨戒能力の優秀さを世界に示した高齢という声も多く聞かれたんだ。中国からすれば、自国の潜水艦能力の低さが世界中に知られてしまったわけだから、乗組員や海軍に対する中国国内の意見は相当きつかったらしいよ。このような前例を考えると、今回イギリス海軍が小 9093A 型攻撃型原子力潜水艦2隻を探知できたということは、取り上げるほどのことではないとも感じられるんだけど、対潜哨戒能力にかけてはアメリカと日本が世界有数とされていることは慎重に考慮するべきことかもしれないね。特にイギリス海軍のデューク923型フリゲート艦1番艦は1990年平成2年、最終16番艦は2002年平成14年に就役した艦だから、すでに20年から30年も経過しているぜ。つまり特段新しい艦艇ではなく、ソナー自体は新型2050型に換装されて入るんだが、果たしてアメリカや日本並みの能力なのかはわからないわけだ。そのベテランというより老朽化した潜水艦に捉えられた中国潜水艦にこそ問題があるということは、理解できるよな。このデューク923型フリゲート艦はその名前も若干変わっている艦艇で、1番艦はノーフォークですが全ての艦がイギリス貴族の公爵家の名称をついているから、その称号のデューク級名で呼ばれているみたい。イギリス海軍の現行フリゲート艦としては最多の16隻建造されたデューク23型フリゲート艦だが、価格がお手頃イコールコストパフォーマンスが良いという理由のためと言われていたんだけど、すでに3隻がチリ海軍に払い下げられたから、現在活動中なのは13隻となっているよ。耐用年数も過ぎていると思われるから、この次のフリゲート艦の建造もスタートしているのかもしれないね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。